日向坂46の浜岸日和です。ファースト写真集もしも発売記念スペシャル、わー、はい、よろしくお願いします。はい、皆さんこんばんは、日向坂46の浜岸日和です。すごい、もうたくさんの方が見てくださってる。もうこのショールームもついに最後となってしまったんですけど、今日も楽しくショールームをしていきたいと思います。最後まで見てくれると嬉しいです。はい、この番組はですね、私が、ファースト写真集もしもが、明日の12月3日に発売されることを記念して配信することになりました。写真集のお話を今日はいろいろしていけたらいいなと思っているので、はい、皆さん一緒に楽しんでいきましょう。はい、まずはこの番組のハッシュタグを決めたいと思います。じゃん、ハッシュタグひよたん夢叶ったらしいよです。はい、このハッシュタグをつけてですね、X に投稿して、いろいろこのショールームの感想とかをポストしていただけると嬉しいです。今回も、たくさんトレンドに入れるように皆さんお願いします。ひよたん夢叶ったらしいよ、素敵なハッシュタグです。自分で考えました。はい、いきます。はい、そしてこのショールームをご覧の皆様のためにプレゼントを用意しました。画面のカートボタンを押してショップルームにて写真集をご予約していただくと、特典としてこの、はい、限定、あ、映った、はい、カードをしてショップルームにて写真集を予約していただくと、特典としてこの限定ポスターを漏れなくプレゼントしちゃいます。このポスターには私のサインとコメントをプリントしたものが入ることになるので、はい、ぜひぜひ今回のこのショールームで予約していただけると嬉しいです。ちなみに21時までになっているのでお早めにお願いします。はい、これはですね、ちょっとなんだろう、いつもの私のアイドルの姿とは全く違うような一枚で、ちょっと大人っぽいというか、もう本当に朝の私って感じで、本当にほぼすっぴんなので、もうなんて言うんですかね、ちょっと幼いですか、顔が幼いっていう風に言われたんですけど、どうですかね、ちょっといつもより幼く見えるのかな、メイクしてないと。でも本当にほぼ寝起きで、髪の毛も何もほぼしてない状態で、メイクも何もしてないので、朝の私です。はい、ぜひこのポスターをゲットしてください。はい、写真集の発売したということでですね、なんとケーキをご用意していただけたみたいです。本当に嬉しい。あ、来た、ケーキだ、あ、かわいい、わー、嬉しい、めっちゃかわいい、ありがとうございます、嬉しい、じゃじゃーん、めっちゃかわいい、写真集もしも発売おめでとうだって。しかも私リボンが大好きで、たまにおリボンちゃんって呼ばれてるので、本当に嬉しいです。こんな大きいリボン、しかもオレンジってことは私のサイリウムカラーを意識してくださったのかな、嬉しい、かわいい。あ、そうだ、この私をぜひスクショしていただけると嬉しいです。はい、はい、スクショしましたか。今のスクショでハッシュタグひよたん夢叶ったらしいよでたくさんポストしてくださいね。はい、ちょっと一口食べてみてもいいですか。美味しそう、いただきたいです。ありがとうございます、ありがとうございます、ふきふき、いただきます。よいしょ、うわ、どこから行こう、こういうのどこから行ったらいいか本当にわからないけど、せっかくだからちょっと正面からいただいちゃいます。皆さんに、あ、でも皆さんに見えないか、まあいいか、そんなことは、さっき見せたし。いただきます。うわ、美味しそう、いただきます。うん、うん、うん、美味しいです、めっちゃ甘い、
うん、後でじっくり味わってワンホール私が全部いただきたいと思います。それはちょっと嘘です。みんなで分け合って食べます。食べかけ。ありがとうございます。後でいただきます。よいしょよいしょ。うん、美味しかった。ちょっとお水とか飲んじゃったりしよう。よいしょ。あー美味しかった。はい、いよいよそう明日発売、12月3日明日となったんですけど、もう本当にドキドキしていて、もうついに夢が叶う瞬間が来るんですけど、なんだろう、ファンの皆さんがどういう反応するのかがすごいドキドキしています。でも本当に発売するって決まった時はたくさんあのおめでとうっていう声だったり、もうたくさんありがたい言葉をいただいたので、本当に皆さんの反応が楽しみです。はい、でも本当になんだろう、この写真集はなんだろう、男性でも女性でも楽しめますし、いつもの私とは本当違った私が見れるので、ぜひいろんな方に見ていただけたら嬉しいです。はい、それでは早速ですね、あ、コメント少し読んじゃおう、今日読んでなかったから。あ、パネル展見に行かないと。嬉しいです、ありがとうございます。あ、嬉しい。あ、小魚に見せたの。はい、なおは今日見てくれたらしいです。嬉しい。そう、あ、でも今日もうゲットしていただいてる方がいますよね、きっと。嬉しいです。あ、買った。あ、ありがとうございます。たくさん皆さんが、嬉しいです、ありがとうございます。なおひおとおとい、嬉しい。ありがとう。あ、ニュースになそうなんですよ。実は先ほど記者会見をしてきて、人生初の、はい、あの本当に緊張しました。でもすごくあの経験、とてもいい経験になりました。届くのを待ってます、ありがとうございます、嬉しい。じゃあ早速封入特典ポストカードをあの紹介していきたいと思います。まず一つ目はじゃん、私がフルーツを食べるシーンなんですけど、本当にこれちょっと恥ずかしいんですよ。なんかこの顔ってなかなか写真になることってないと思うので、ちょっと恥ずかしいんですけど、私は食べるときこういう顔をしてるみたいです。そう、美味しそう。これはなんかシリアル、そのシリアルだっけを食べてるんですけど、なんかおすすめしていただいた、そう、なんかすごく有名なやつらしいです。もう本当に美味しくて、お土産で買って帰ったぐらい美味しかったです、このシリアル。おすすめです。次いきます、じゃん。はい、これは糸島、福岡で撮ったあの写真になるんですけど、なんかちょっとおいでみたいな、デートみたいな彼女感のある私になっています。どうですか。でもなんかこの風がファって、髪の毛がファーってなってる感じもすごい、糸島の海も感じられて、なんかいいですよ、爽やかひよたです。次、じゃん、キャー、着替えひよた。ちょっとこんな大人っぽい顔しちゃってって感じですよね。なかなか、なんだろう、本当に写真集ならではの写真というか、ちょっと私も恥ずかしいんですけど、はい。なんか自分ってこんな顔をするんだって思いました。はい、こちらもぜひぜひゲットしていただけると嬉しいです。続きまして、こちら、こちらもそうですね、あの福岡で撮った写真になるんですけど、このなんか電動自転車みたいな、よ、なんかすごいとんでもない自転車があって、それに乗ったらもう一漕ぎでめちゃくちゃ進むみたいな自転車があって、それにハマって、あの欲しいなーって、この自転車欲しいなっていう一枚です。すごく楽しかったです、この自転車。今回の写真集、乗り物にめちゃくちゃ乗ってるんですよね。バギーも乗ったし、自転車もこれともう1台乗ってて、それで2台乗ったし、そう、いろいろ乗ってるんです私、本当にたくさん乗りました。はい、続きまして、じゃん、バスケです。ね、この格好ってなかなかしないですよね。でも私この衣装すごい気に入ってて、なんかバスケできそうですごく気に入ってます。
そうでもバスケットボールってこんなに大きいんだなってびっくりしました。なんかバスケットボール持つことってなかなかないから、はい、ポニーテールもしてちょっとバスケ少女ひよたんです。はい、こちらじゃん、お花ひよたんです。これはどこだと思いますか？正解はハンバーガー屋さんです。これ実はハンバーガー屋さんの飾ってあるお花で撮ったんですよ。そう、このハンバーガー屋さんすごく美味しかった、すごく思い出です。これは楽しかったな。はい、そうなんです、ありがとうございます。はい、続きましてパネル展についてです。出るかな、うん、うん、出ました。こちらパネル展ですね。もしもひよたんと旅に出たらっていうのと、もしもひよたんと休日デートしたら、もしもひよたんと大人デートしたらっていうのになっていてですね、はい、実施店舗はですね、福岡は紀伊国屋書店、夢タウン博多店が大人デートで、東京は渋谷つたやさんと、HMV ブックス渋谷店様と、紀伊国屋書店新宿本店ですね。愛知は星野書店近鉄パッセ店さんと、大阪は蔦屋恵比寿橋店さんですね。開催期間がですね、明日の12月3日から12月6日までとなっているので、ぜひぜひ、皆さんに行っていただけると、12月16日でした。すいません、もう一回言いますね。開催期間は明日の12月3日から12月16日までになっているので、はい、ぜひ行っていただけると嬉しいです。はい、私も、はい、行きたいです、全店舗。はい、そして11月17日以降にカットされたんです、解禁されたカットがあるんですけど、よいしょ、これかな、はい、じゃあこれからいきます。せーの、ほい。はい、これはちょっと大人っぽいひよたんで、初めて、もう人生で初めてこういう背中ががっつり開いた衣装を着たんですけど、ちょっと背筋がピンとなりました。なんか気持ちも大人になる感じで、すごいホテルで撮影したんですけど、すごいお料理も美味しくて、はい、すごくなんか大人な雰囲気で撮影しました。はい、次はですね、はい、こちらです。じゃん、今回の、特典ポスターのアザーカットにもなってるんですけど、はい、こちらの黄色のランジェリーを着てる私なんですけど、どうですか？あ、嬉しい。キャーって言ってる。ね、キャーだよね。確かに大人。キャー、表情、あ、そうなんですよ。表情が違います、全部。嬉しい。ありがとうございます。朝から可愛い。本当に？でも今日これを、この写真集を今日頼んでいただけると、朝から可愛いひよたんが見られるので、ぜひゲットしてください。はい、じゃあ次。あった、これです。じゃん、これは本日さっきかな公開されたやつなんですけど、ジャグジーでの私です。人生で初めてジャグジーに入りました。これは本当にこの撮影の時楽しくて、皆さんスタッフのさんの皆さんがこの花びらをパラパラパラって本当に4人がかりぐらいでしてくださって、本当にめちゃくちゃ楽しくて、みんなでワイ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 しながら撮影しました。ちょっとしっとりした顔してるんですけど、本当はずっとゲラゲラ笑ってて、本当にめちゃくちゃ楽しい撮影だったので、すごくお気に入りショットで、そうなんですよ。すごいお気に入りです。はい。そうですね。どれ、この中だったら、どれが私っぽいんだろう一番。でも私結構この衣装、この背中が開いてる衣装がすごく好きで、衣装さんにお願いして、ちょっとこの
あの衣装をいただいたんです、記念に。でもどこ次どこに着ていこうって感じなんですけど、すごい気に入ったので記念にいただいちゃいました。この衣装嬉しかったです。はい、はい、ありがとうございます。よいしょ、こちらが写真集ですね。私のもう皆さん持ってるのかな、一個一個紹介しよう。こちらが通常版となっております。みんなどれ頼んだか気になる。どれ頼んだんですか、みんなは。本物だ、そう、ひよたんもこれ届いて本当に嬉しい。後ろはこんな感じです。やっほーって顔してますね全部、え、全部頼んでくれたんですか、嬉しい、やった。でもこれもすごい好きなんです。これでも言うの忘れてたんですけど、これ実は自転車に乗ってるんですよ。言ったことない気がする。自転車に実は乗ってますサイパンでも自転車に乗りました。そう、裏はこんな感じになっていますこれがこっち、これが楽天版です。でもなんかこの表紙、楽天版の表紙は割と女性の方が楽天が一番好きって言ってくれる方が多い気がします自転車うまく乗れた、乗れます、自転車乗れますよ、全然。こう見えてそんな乗れそうじゃないですかね。めっちゃ漕いでました、自転車早すぎ、自転車漕ぐの早すぎてカメラマンさんが大変そうでしたでも構わずめっちゃ漕いでましたよいしょ、今日実はカメラマンさん来てくれたんですよねサプライズで来てくれました。多分あっちにいます、嬉しいはい、続きましてこちら紀ノ国屋書店のやつです。でもこれもめっちゃなんか好きなんですよね。ちょっとなんだろう、もう背景が好きすぎてこれも表紙にしました。そう、ちょっと爽やかめですねこれは、はい、これ好き、嬉しい、ありがとうございます、嬉しい。カメラマンさんって言われてるそう、カメラマンさんともたくさんあのおしゃべりしました、楽しいはい、じゃあ私ちょっとパラパラしてもいいですか。よいしょで、これ見えそう、絶対に見せないんだからあ、でも私ピンクのチュールのあのトーシューズ履いてる衣装とかも大好きなんですよね。でも餃子、福岡で餃子食べたのも本当に思い出ですちょっとね、へへとか言っちゃった待って、自分どうしよう結構ね、ご飯食べてるカットとかもあるんでたくさん見てくださいへへって皆さんと同じ反応しちゃったゲラ発動って、ゲラ発動してません、最近ゲラ発動しなくなりました。はい、はい、あの、はい、皆さん明日発売するんでぜひぜひゲットしてください。はい、はい、そしてですね、今日の21時までにこの写真集、あ、このショールームから予約していただくとですね、このポスターがつくのでぜひぜひ予約していただけると嬉しいです。このポスターにサインとコメントをプリントしたものがつくので、はい、かわいいコメントをつけます。ただのコメントじゃなくてかわいいコメントになるので、はい、とってもレアなポスターになります。絶対に今日の21時までにこっからカートボタンを押していただけると嬉しいですお願いします。買ったよ、あ、嬉しい、ありがとうございます。はい、続いては今日はこんな企画をやっていきたいと思います。写真集クイズ、わー、ありがとうございます。はい、これからですね、私が写真集に関するクイズを出すので、はい、それぞれ
選択肢の中から正解だと思うものにショールームの投票機能を使って投票していただけると嬉しいです。はい、じゃあクイズします。よいしょ。まずじゃあいきますね。先行カット第5弾の白ワンピの写真はどこのビーチで撮影した？1テニアのビーチ、2マニャガハ島のビーチ、3糸島のビーチ。この白いワンピースっていうのはですね、ちょっと待ってくださいね。あ、これかな、これです。はい、こちらがどこで撮影したでしょう。1、2、3の中から選んでください。投票スタートです。どこでしょう。もう私は答え知ってるもん。まあそりゃそうか、私が言ったんだもん。どうだどうだ、どこだと思いますか。わかんないよ、糸島かもしれないし、どこでしょうみんなたくさん投票してください。この海です。ここはどこの海でしょう。じっくり見たらきっとわかりますどこって言ってる。糸島じゃないなって言われてる糸島。お、じゃあ投票そろそろ終了したいと思います。5、4、3、2、1。どうだろう。うわ、絶妙、全部ほぼ同じ。え、1、あ、正解。え、すごい。そうなんです、正解なんです。正解はテニアンのビーチで撮影したものになります。もうテニアンのビーチは本当にめちゃくちゃ綺麗で、もう今も忘れられないぐらい、もう人生で見たビーチの中で一番本当に綺麗で、でも写真でも多分本当に伝わってると思うんですけど、すごい透明度で、もう青も綺麗でした、はい、これはテニアンで撮影したものです。すごく楽しかったです。撮影した後はちょっとこんがり焼けてしまったんですけど、はい、なんかそれもイケてるって思ってましたはい、はい、続きまして次のクイズに行きたいと思います。よいしょ。はい、ひよたんがサイパンで一番おいしいと思った食べ物は何でしょう。1タコス、2ロブスター、3ポキ丼。どれでしょう。なんか私でもこれ言ったことないや、ないわ。あ、でも私の好みを知ってたらもしかしたらわかるかもしれない。はい、それでは投票スタートです。どうだろう、みんなハンバーガーじゃない、あ、でもハンバーガーもめっちゃ美味しかったです。そう、ポキ、そうポキね、ポキも食べました。ミーグリで、待って、ミーグリで、そうなんですよ、私実はミーグリとかでも言ってるから、もしかしたら分かる方は分かるかもしれないです。なんでしょう、なんでしょう、ポキ丼ね、ポキ丼私大好きなんですよね。でも1番とは限りませんなんでしょう。でもサイパンでいろんなものを食べたんですけど、本当に全部美味しくて、あとめちゃくちゃハンバーガーとかもめちゃくちゃでかくて、本当に1個でめちゃくちゃお腹いっぱいになる、もうはち切れそうなぐらいになりました。そう、はい、じゃあそろそろ投票を締め切りたいと思います。5、4、3、2、1、終了です。どうだろう、これ気になる、みんな。お、3が多いかな、3が多い、ポキ丼正解は2のロブスターでしたそうなんです、人生初めて食べてサイパンで、すごく美味しかったです。最終日の夜に食べたんですけど、本当に美味しかったですね。いっぱい食べちゃったこの日ロブスターを初めて食べた日に、ステーキも食べたし、パスタとかも食べたし、揚げ物とかもいっぱい食べて、本当に満足した一日でした。
本当に美味しかった。サイパン、サイパンの思い出本当にたくさん。だってこれは、じゃあ3問目いきますね。はい、ひよたんがバスケコートでシュートを打ったのは何回でしょう。1、1回、2、4回、3、0回。どうでしょう。でも私意外とバレエを習ってたりしたので、もしかしたら運動神経がいいかもしれないしっていうのもありますよね。どうでしょう。じゃあいきますよ、投票スタートです。どう、バスケできんの。でも私たち確かにバスケをしてる姿ってお見せしたことない気がします。なんだこの選択って言われてる。140です。どうでしょう。でもこれは実際に私も覚えてなくて、後でさっき聞いたら何回だったよって教えてもらったので、はい、ちょっとびっくりしました。これがヒット。ゼロやなとか言われてる。わかんないよ、バスケの。そう、ドッジボールは見たけどね。確かに。一回投げて飽きた。そんなことないです。はい、投票そろそろ締め切ります。5、4、3、2、1、終わりです。はい、どうだろう。お、3が多い。3の0回がよね。待って、ひよたん運動できないと思われてる。できないけど。はい、じゃあ正解言いますね。正解は1の1回でした。1回はできました。0回じゃないです。0回じゃないです。何回も言う。はい、そうなんです。以上、写真集クイズでした。ありがとうございました。はい、続きまして、はい、ここで、はい、ここでまたいつもの告知タイムに入りたいと思います。はい、こちら画面のカートボタンを押してショップルームにて写真集をご予約いただくと、特典としてこの朝の可愛いひよたんが限定ポスターとしてついてくるので、ぜひ今日の21時までにご予約していただけると嬉しいです。これに可愛いキュンとするコメントもつけちゃいます。はい、ぜひぜひご予約していただけると嬉しいです。はい、ちょっとコメントを読んでみたいと思います。質問コーナーします。ひよたんに質問してください。可愛いひよたんがゲットできるんですか。実質サンダじゃんって言われてる。そう、可愛いひよたんがもらえます。そうなんですよ。ひなちゃんには見せた。ひな見せた、わかんない。ひな見てるかな、どうなんだろう。でもひながもし見てたとしても、どうだったって聞くのは恥ずかしいので、ちょっとひなには聞けないです、感想。恥ずかしい。はい、一番美味しかったもの、あ、さっき言いました、さっき言ったんですけど、ロブスターがすごく美味しかったです。まあ、今から見始めたのかもしれない。ほぼすっぴん、可愛すぎる。嘘、嬉しい。じゃあ予約してください。ミーパンママには見せた。ミーパンさんどうだろう、見てくださったかな。でも平方が一番本当にありえないぐらいに喜んでくれて、めっちゃ嬉しかったですね。平方がサインしてくださいって言ってきてくれたのが嬉しかったです。予約して、あ、ありがとうございます、嬉しい。ねえ、ひらほうかわいいよね。嬉しいです。楽天版、あー、うん、なんね、なんだろうか。春日さんと若林さんどっちに見せたい。でもオードリーさんお二方も、うん、お二方見てほしいです。見ていただけるかな。届くと嬉しいです。はい、ルノンちゃん、そう、ルノンちゃんも登場してるので、ぜひルノンちゃん、可愛いルノンちゃんを見てほしいです。
本当うちの子かわいいっていう気持ちでいっぱいですそう、今日実はなんだっけ、記者会見をさせていただいたので、たくさんニュース記事にしていただいているので、そちらも皆さんチェックしていただけると嬉しいです。人生初の記者会見でもう本当に緊張して、前日に小坂奈緒に練習を付き合ってもらって、奈緒が記者役で私がずっと質疑応答するっていうのを本当にずっとやって、奈緒がたくさん教えてくれて、もうアドバイスもたくさんくれたので、ちょっとは安心して記者会見に臨めたんですけど、はい、記者会見終わった瞬間ぐらいにすぐ連絡しました結果報告をしました。はい、何点って言ったの、あ、それ何点って言ってるので、その記事を絶対に見てくださいはい、そう、私本当に全部見てほしいんですよ。だからなんか自分から今言っちゃうと、だってみんな見てくれないでしょ絶対、言ってもいいけど、だから見てほしいんだよね早く本当に本当に探そうって言ってくれてる、嬉しい、そう本当に探してください。点数言ったんで、はい言ってます、そうだからもう探してくれると嬉しいです。見ますよって見ますよって言われたありがとうございます、嬉しい。このショールームは録画ですか、え、めちゃくちゃ生配信です録画じゃないですよ、嬉しい、ありがとうございます。今のところ見つけられてないよ、嘘、めちゃくちゃ、見つけられてないだと、点数はさっき言わないって言ったんですけど、何ですか？日刊スポーツ見てね。どういうこと？違います、もう一人の自分みたいなはい、別に一人です今、はい、ひそひそひそって言われてる、違うんです違うんです違うんです、もう一人の自分です作戦会議みたいな感じですね、はい、めっちゃ話すって、そんなショールームがあってもいいですよねはい、いろいろ本当に記事にしていただいてるので、ぜひ調べてみてください。はい、言わんのかーいって言われてるあ、そう、調べてくださってる人いた、嬉しい、あ、嬉しい、今いた、嬉しい、ありがとうございます。台本ないのかって言われて、あ、めっちゃあります、台本台本めっちゃあるのに違う、なんか私がなんかグダグダしてるように見えますか、してないよねグダグダこんなにいいショールームなのにもうほんとポスターどこに飾ったらいいですかね。いやでもこれとかは結構朝っぽいので、壁横とかこう寝てるこことかだったら、なんか私も一緒に起きたよみたいな感じで良さそうです。ポスターいろいろだって1枚じゃなくてもいろいろ貼れるから、その玄関に貼ったり、壁いっぱい貼ってくださいはい本当に、はい、いろいろあります、うん、あ、今日の服装のテーマはなんだろう、ちょっとなんだろう、あ、今日の服装のテーマあんまり思いつかないかも。でもなんか結構素敵なワンピースを用意していただきました。これも何個か候補がある中、自分で選んじゃいました。かわいい、ちょっと大人っぽいんですけど、肌見せすることで何ていうかね、なんか重くならない感じになっています。かわいい、色味も絶妙ですごいかわいいんですよ、似合う、かわいい後で写真撮るので、ぜひそちらもチェックしてください。
が私 の, あの公式写真集の公式 SNS になっていて、はい、こちらもぜひぜひチェックしてください。たくさんこちらからたくさんの情報が出ているのでぜひチェックしていただけると嬉しいです。そう、ピンクベージュみたいな色です。めっちゃ可愛いですよね。ありがとうございます。写真集嬉しい、ありがとうございます。チェックして、嬉しい、ありがとうございます。でも私も本当にあのコメント欄とかめちゃくちゃ見てるので、最近コメント忘れてました、ごめんなさい、許しませんちゃんとコメントしてください。はい、待って、ハッシュタグさ、みんなやってくれてるかすごい気になる。もう絶対ハッシュタグ忘れてる人いそう。そんなの許さない。私の今日のハッシュタグ、ひよたん夢叶ったらしいよ。個人的にこのハッシュタグめちゃくちゃ気に入ってるので、たくさんポストしてください。そして明日めちゃくちゃ盛り上がった一日にしたいです。はいで盛り上げてくださると嬉しいです。明日も絶対絶対頑張りますなので皆さんのお力を貸していただけると嬉しいです。嬉しい、本当に夢かなって嬉しいです。もうトレンド1位だ、本当に嘘でしょ。待って、嘘言われてたらどうしよう、ちょっと喜ぶのやめようスージーに見せた。あ、でもスズちゃんもずっと見たいって言ってくれてたので本当に嬉しいです。そう、でも2期生に見られるのちょっと恥ずかしいんですよね、なんかちょっと恥ずかしい気持ちになります。はい、そうなんです、明日からライブの卒業の日までたくさん盛り上がっていただけると嬉しいです、本当に。はい、本当にありがとうございます。ルノンちゃんには、ルノンちゃんに見せたんですけど、走り回ってあんまり見てくれなかったので、ちょっと今度落ち着いてる時にゆっくり見せたいと思います。はい。もうそろそろエンディング。スクショタイムにします。はい。スクショ。たくさんスクショしてください。たくさんポストしてね。あ、待って、なんかもう音、これたくさんポストしてください。ひよたん夢叶ったらしいよちょっと待って待って、最低何件ポストしたらいい？もうできる限りのポストお願いします本当にできる限りの、はい、表紙と同じ、あ、確かに表紙と同じポーズしよう順位恥ずかしいはい、はい、じゃあ最後に告知をさせていただきます。はい、この画面のカートボタンを押していただくとですね、ショップルームにて写真集をご予約いただくと、特典としてこの限定ポスターを漏れなくプレゼントします。この絵柄は今日限定で、21時までになっているので、ぜひご予約していただけると嬉しいです。そしてこれに可愛いコメントサインがついたものをプリントします。はい、もうこんなねポスターはなかなかないと思うので、ぜひ予約していただけると嬉しいです。はい、改めてもしも浜岸日和こちらです。はい、日向坂46浜岸日和ファースト写真集もしも明日発売になります。ぜひぜひゲットしていただけると嬉しいです。はい、嬉しい、すごい、ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しい、こんなに素敵なお花をいただいちゃいました。あ、待って、みんな待って、泣きそう、待って泣きそう、
ます。なんて嬉しいです、本当にありがとうございます。え、まさかなかなと思ってなかったんですけど、でも本当にもう嬉しい気持ちでいっぱいです。あの本当に今回こうやってあの私の写真集を出す、発売するっていう夢が叶えられたのは、本当にファンの皆さんとこうして たくさんあのスタッフさんが本当にたくさんあの私のためにいいものを作ろうと頑張ってくださったおかげで、本当にこうしてあの明日発売することができて本当に嬉しいです。ありがとうございます。本当にあのこのままあのあこのまま本当に今日から明日もずっとなんですけど、たくさんあの盛り上がっていけると嬉しいです。本当に改めてありがとうございます。でありがとうございます。本当にこんなめちゃくちゃ大きい花束をいただいてしまいました。ありがとうございます。え、スクショタイム今スクショタイムって、この顔で本当に、でお願いします、スクショタイムです。だってめちゃくちゃ泣いてる。後でちょっとこの赤身とか加工して載せていただけると嬉しいです。お願いします。はい、ハッシュタグもぜひ、ひよたん夢叶ったらしい、あでも夢叶った感ある、この写真が一番。ありがとうございます。写真集とか持っちゃったりして、よいしょ、夢叶いました。ありがとうございます。嬉しい、本当にありがとうございます。もう本当に皆さんのおかげです。ありがとうございます。ありがとうございます。本当ですか。もう鼻赤い、そういうの泣くと鼻赤くなっちゃうんだよね。あのさっき本当に恥ずかしい、ありがとう、もう本当に嬉しい、本当にそうなんです、素敵なスタッフさんなんです。ありがとうございます。ありがとうございます。もう終わりかな、この辺で。なんかもうショールームいきなり終わりたくなくなってきた私がいる。でも本当にもうありがとうございます。こんなもう私の中では本当にもうめちゃくちゃいい写真集ができたなって思っているので、本当にたくさんの人に見ていただけると嬉しいです。もう私の本当になんていうんですかね、集大成、アイドル人生の集大成というか、もう本当に、はい、たくさんの人に見ていただきたいです。ぜひよろしくお願いします。今日は本当にありがとうございました。バイバーイ。